篠原豊作の俳句。園庭に仕えてメロン作りかな。草餅や弁財天の池ほとり。春行や声の大きな水汲み女。しんしんと灰青きまで海の旅。火の山は薄霞せり花大根。満天の星に旅ゆくマストあり。握りしめし手に何もなき。アリをバラを登り詰めても日が遠い。浜湯に流人の墓の小ささよ。夜もすがら噴水歌う芝生かなり。台風やヤモリは常の壁を守り。夜々白く川屋の月のありにけり。名月や海に横たう溶岩の島。サメのヒレ干す家々や島の秋。いろいろのかかしに道の楽しさよ。おでん食うよ、とどろくガード頭の上。古ぼけし、セロ一丁の僕の冬。冬晴れの光あまねし、製図室。ストーブや国皆違う受験生。事前鍋、三井銀行の戸の前に。麗しき入水図あり月照期。幾日葉も青海原の遠心に。月光の重たからずや長き髪。アジサイのマリより種樹よ、かけて出よ。アジサイの花よりたゆく身ごもりぬ。日輪をこぼるる蜂のからしにあり。ひまわりの木に耐えがたくつるむ。幼けく母となりゆく目の曇り。我もまたラッシュアワーの歌方か。赤ん坊のあうら真っ赤に泣きじゃくる。太陽にむつき掲げて我が家とす。一階の光となりて働けり。一匹の水平線に遠寝いす。夏痩せの胸のほくろとマローネする。